南小蘭和さん、今朝は736でした。非常に痩せてはいるんですけど和さんですね、とうとう、30代の頃に履いてたジーパンだとか、パンツ、うちのパンとかですね、入るようになりました。今までずっとゴム短パンとかジャージとかスウェットとかゴムゴムついてるやつ履いてました。ちょっとおしゃれとかしないんですけど、昔のズボンがたくさんあるので、これ履いていけたらいいかなと思います。本日はですね10月28日ですね、奄美天気はすごく晴れています。しかもですね、台風20号のうねりが届いてて、しかも太平洋側、北西の風かな、スーパーオフショアです。もう絶対いい波になると思うので、今日はもうしのごの言わずに GoPro のバッテリーがなくなるまで突っ込みたいと思います。それでは頑張ります。じゃん。メローな胸肩ぐらいかな、いい波入ってます。ここも軽いし、すごいやっぱり。天気も最高ですわ。こうちゃんちゃんとボード修理したからよ。まだ削ってないけど。じゃあ入ろう。やばいな、玉足が多いよね。おお、水ついた。おお、寒い寒いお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 い、寒い。よいしょ。あ、痛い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 、玉足が痛い痛い。おい、うん。
っしゃ、2ラウンド目入るぞ。最高あ、ここも石がいっぱいや。湧いたな。お、よいしょ。おいしょ。しゃあない、ハンドルだから許そう。最高でした。本日波良かったですね。GoPro のバッテリーが持つ、2ラウンドですね、3時間ちょっと入ったんですけど、もう後半はほとんどパドリング式なんでテイクオフやっとカットしてました。恥ずかしい限りです。チャーリーさんとかも入っててね、楽しかったんですけどね、なんかタイミングが悪くて乗ってるとこ取れんかったですね。セット結構狙って乗ってたんだけど、パーリングしてるのは映ってたのにまあ紹介しますはい。それではですね、こんな感じで
奄美の海これからもお届けしようと思うので、気になる方はですね、ぜひチャンネル登録と高評価ボタンを押していただいて、次回動画お待ちいただければと思います。それではですね、次、いつ休みかわからんけど次回動画お楽しみに。それではバイバーイ。